寝る時も考えてますね。夢の中で出るんで、枕の元にいつもメモを置いてるんで、パッて起きた時忘れちゃうと困るから、そこでパパって書くようにはしてますね。よく料理の夢はよく見ます。頭の中で全部料理が作れるんですよ、完成まで。素材とこの素材とどういうふうに料理して、で結果こうしたいからそれにどういうふうに近づいて、でそれって普通はそのガス台の前に立ったりとかまな板の前で立って自分でこう試作しながらやるんですけど、でもそれがこう毎日毎日コツコツコツやっていくと、もう頭の中で全部できるようになるんですよね。次が和え物なんですけど、車エビとエシャレットとあとオクラの黒ごま和えです。車エビとエシャレットとオクラの黒ごま和えですね。なんか夏は黒いもの食べると体になんか夏バテとかなんかいいらしいですよね。真昆布使ってます。北海道の石崎ってところで取ってますね。僕が考える旨味っていうのはやっぱりグルタミン酸とかアミノ酸とか、あとイノシン酸とか、やっぱり昆布とカツオが僕旨味の塊ような気はしますね。旨味ってやっぱりアミノ酸だけとかグルタミン酸だけとかイノシン酸だけとかだとなんか丸みがないんですよね。ちょっと尖った感じなんですけど、それが合わさるとこう丸みが出てきて旨味、それが旨味なんじゃないですか。こう掛け合わせて相乗効果が出てくるのが旨味なんだと思います。昆布だしにカツオ入れたらすぐこします。すぐこさないとカツオのえぐみと酸味が出てしまうんで、すぐこします。でこれぐらいでもういいです。これでもう完成です。こうですね。これですね。水なすの揚げ出しです。ブロッコリーにスプラウトと下関ネギと松の実添えてます。どうぞ。お客さんはうちにやっぱり求めてるのはやっぱり夢がないとダメだと思うんですよ。初めて来たお客さんにいかにして夢を感じてもらうかっていうことだと、やっぱり居心地すごく良くして美味しいもん召し上がっていただいて、僕との会話が弾んで、それでもう一回お越しになった時は本当に夢を感じてもらいたいんだなって思いますね。今日ご飯はハモカツです。ハモカツ初めてですね。夏場はこれにしてるんですよ今。そうなんですか。はい。骨切りしすぎて腱鞘になりますけどね。牛皮です。はい。上が黒蜜ですね。これ抹茶プリンだから垂れやすいんで気をつけてくださいね。ビア大福と抹茶プリンなんですけど、ビア大福は先に手かフォークなんですけど、手の方が召し上がりやすいです。料理ですか。趣味にだいぶ近いですね。家でも料理しますし、休みの日でも料理しますし、
でもいろんな捉え方ができるんですよね。料理って人とのコミュニケーションのツールっていう捉え方もできますし、あとは僕をね立ち行かせてくれるものでもあるし、なんかいろんな捉え方ができるんですけど、一個じゃ答えられないのが料理だと僕は思います。で、そうですね。あとはもう極めようと思っても極められないものですかね。